佐賀県公式 YouTuber になってみた。どんな場所ですか？昔のところを いっぱい知れるところで勉強しながら遊びます。じゃあ早速昔の暮らしを体験してみよう。せーの弥生時代の住んでた人の村に来ました。お家とかを観察して見てみましょう。今から高いところに登ります。はい、立ってみて。この石みたいのからこういうまが玉に作ります。いっぱい削るの。この丸っこい頭のところとかきれいに形を最初作って、ここに順番通りが書いてある。まずこれからこっちに平べったい形の丸太もらっていくから、今度この角を削っていって、どんどん丸くしていくとこんなになる。で最後磨く。で最後磨いたらこんな。4番だけ。昔の人が、なんかお守りにして使ってたものだよ。で石の種類がいろいろ違うから、色とかはいろんなのがあるし、硬いのとか柔らかいのとかいろんなの。本物は、翡翠とか、琥珀とか、硬い石を作るんだけど、それだと現代人作れないから、ろう石って言ったら、柔らかい、なんか魔物を寄せつけないとか、なんかすごいパワーが出るとか、そういう意味合いがあって、偉い人ほど立派なやつを持ってる。なんか貴重な材料でできてるとか、大きさが大きいとか。すごこれが父ので、これがうーたんの。レストランに行きます。ゴー。
2つ作れてよかった。楽しかった。吉野ヶ里歴史公園にみんな来てね。